これ知らないとやばいです。喉の奥には小さなおじさんが寝ていることがあります。気管切開や挿管をしている患者さんでは、深い鎮痛性をしている場合、脳機能が障害がある場合では、外装がないため、吸引のタイミングが評価しづらいことがあります。予防する方法としては、時間を空けてルーティンで吸引をする方法もありますが、吸引は痛みもあるため、できるだけ避けたいです。そんな時は、第二肋間で呼吸音を聞いてみてください。この場所は、気管分岐部のある場所です。ここで論回、いびき音がある場合は、痰がある可能性があります。論回は、太い気道が細くなっている場合に聴診できます。ちなみに音はこんな感じ。いびき音ということだけあって、喉の奥に小さなおじさんが寝てるみたいですね。退院変換の後などに聴診を行い、患者さんの喉の奥におじさんが寝ているようだったら、しっかりと吸引してください。この動画が役に立ったらいいね。